小川美名頭を離れた帽子三郎は往来で犬と遊んでいるうちにふいに自分のかぶっていた帽子を取って。 これを犬の頭にかぶせました。ポチは目が見えなくなったのでびっくりして後ずさりをしましたそれに坊っちゃんの大事な帽子を汚したり痛めたりしては悪いと思ったので遠慮するように見えたのであります「ポチ帽子をかぶって歩くんだよ」。 サブローは言いました。「私は帽子はいりません」と答えるようにポチは尾をピチピチと振って帽子を頭の上から落としました。三郎は嫌がるポチの後を追いかけて今度は無理に帽子を頭からかぶせて。 「お前にこの帽子をやるよ」と言いましたすると今度はポチは喜んでもう誰にも遠慮もないと思ったごとく帽子をくわえて飛び上がりながら駆け出しました「お待ちポチお待ち」と言って三郎はそのあとを追いましたけれどポチは さっさと帽子をくわえてどこへか行ってしまいました三郎は後悔しましたけれどしかたがありませんポチは坊っちゃんから帽子をもらってうれしくて身の置きどころがないようにほうぼうへ帽子をくわえて駆け回っていました しかしいくらうれしくても犬には帽子の必要がなかったのでしたこうして帽子をくわえて遊んでいるうちにふとポチはノネズミか何かを見つけました彼は帽子を口から離すと今度はノネズミを捕らえようとして追いかけました野ネズミは よっぽど犬より利口ですばしこかったので小さな体を小株のあたりに潜めたかと思うともう姿は見えなくなってしまいましたあいつどこへ隠れたろう」とポチはあちらの木の下やこちらの草の根を分けて探していましたが ついに見つからないので諦めてつまらなさそうな顔つきをしておうちを思い出して帰っていったのです道のかたわらに小学生のかぶる帽子が捨てられて落ちていましたそこへ帽子を持たない甲府が通りかかってその帽子を見つけました こんなところに子どもの帽子が落ちている。友達同士で喧嘩でもして捨てたのかなと言って拾い上げました。子どものでは俺の頭に合うまい。と言いながら自分の頭に乗せてみました。すると帽子は頭の半分ほど入ったのです。甲府は 子供の帽子をかぶって道を歩いたのでした甲府は野原の中に立っている電信柱の上で仕事をしていました故障のある箇所を修繕したのですしかし下を向くとちょっと頭にかかっている帽子がなんだか落ちそうな気がして気にかかったので 彼は頭から帽子を取って電信柱の頂にかぶせておいたのです彼はたばこを飲みたいと思ったけれど我慢をしていましたそのうちに仕事が終わったので甲府は急いで降りてたばこを飲みましたそして、 帽子のことなどを忘れていましたしばらくしてから思い出したがわざわざ上がって役にも立たない帽子を持ってくる気になれなかったのでした風が吹いたらそのうちに一人でに飛んでしまうだろうとそんなくらいにしか思わなかったのです。 電信柱は頭に今までかぶったこともない帽子をかぶされて迷惑しました彼自身には手がないからそれを取り払うことができなかったそして今まで遠方を見回したのに今は目くらになったと同じく何も見られませんでした なんで私にこんなものをかぶせたのだろう。ほかにいくらも帽子を欲しいと思っているものがあるうのに。と、無用なことをするものだなと腹を立てたのでした。だれかこの邪魔な帽子を取ってくれないものかなあ。と、電信柱は独り言をしました。 しかし風よりほかには彼の訴えを聞くものがありません「風さん風さんあなたの力ではこの邪魔者を取り去ることができませんかさあ一つやってみましょう」と風は答えて電信柱にかぶさっている帽子を吹き飛ばそうとしました。 けれど帽子がちょうど柱にはまっていると見えて何の役にも立たなかったのです電線に止まったおしゃべりのすずめは柱が妙なものをかぶって困っているのを見てちゅうちゅう笑っていましたある晩月は この不幸な電信柱を慰め顔に「もう少しの我慢ですよ」と言いましたある日のこと空に鋭い羽音がしました電信柱はもう秋になったからいろいろの鳥が頭の上を渡るけれど こんなに力強く羽を刻む鳥は何の鳥であろうと考えていました。それはわしでありました。光る目で下界を見下ろしながら飛んで行くうちにわしは電信柱のかぶっている帽子を見つけてつんと降りるとそれをさらって行ってしまったのです。 電信柱には全く思いがけないことでした初めて夜が明けたような気がしましたその後三郎も犬も甲府もそして電信柱もこの帽子の行方について知ることができなかった ただ一人月だけは世界中を旅しますのでそれを知りました帽子は山の林のわしの巣に持ってゆかれてその中に三羽のわしの子が入って暖かそうに巣から頭を出していました 小川未明頭を離れた帽子。